県内の紅葉の名所をお伝えするシリーズ、今日は唐津市から。日本の滝100選に選ばれている見返りの滝でも紅葉が見頃を迎えています。唐津市大地町にある見返りの滝、九州最大級の落差およそ100メートルを誇り、日本の滝100選に選ばれています。先週から紅葉が見頃を迎えていて、赤く色づいたモミジやカエデが雄大な滝と相まって観光客の目を楽しませています。すごいですよね。自然のこんなに歩くのがいいですよね。観光協会によりますと、見頃は今週まで続くとみられ、週末には夜のライトアップも予定されています。